4つ目、舌根部の落ち込み。舌の根元の部分、舌根部と呼ばれる部分が喉の奥に落ち込んでしまうと、空気の通り道が狭くなってしまい、いびきをかきやすくなるんです。特に仰向けで寝ることで重力で舌が落ち込みやすくなり、いびきをかく原因になります。横向きで寝るといびきが少なくなると言われるのは、この舌根部の落ち込みを防げるからなんです。いろいろな原因がありましたね。それではどうしたら改善できるんでしょうか？次はそれぞれの治療法や改善方法についてお話ししていきます。あなたに合った方法がきっと見つかりますので、ぜひ最後までご覧ください。